人間のくしゃみの速度どれくらい速いか知ってますか？くしゃみは体内に入った異物や刺激物を一気に排出する防御反応。実はその速度なんと時速160キロ。新幹線とほぼ同じスピードで台風の暴風よりも速いんです。しかもくしゃみの飛沫は最大8メートル先まで飛ぶこともあります。飛距離もパワーも一級品。もし正面で受けたら